エモエモ。こんにちは、えもこです。今回は私が YouTube の動画を撮影しているお部屋や機材を紹介しながら、初心者の人でも簡単に動画の撮影ができる便利アイテムをレビューしてみたいと思います。YouTube の商品レビューやイラストメイキングを撮影するときは、こんな風に真上から撮影するカメラと人の顔を撮影するカメラに音声を録音するマイクなどが必要で、部屋がいろんな機材やケーブルで溢れてしまうのですが、今回レビューするのは、なんとパソコンにケーブルを1本つなぐだけで自分の顔と手元が同時に撮影できてしまう動画配信のために作られた製品になります。これなら高価な機材をたくさん買わなくても簡単に YouTube の商品レビューやイラストメイキングが作れそうというわけで、実際にこちらの製品で動画を作ってみたいと思います。それでは早速開封していきましょう。今回はアバーメディアさんから動画配信用のカメラとマイク PW313D と AM310 をレビュー用にお送りいただきました。アバーメディアは動画配信用の機材を作られているメーカーさんで、ゲーム機の映像を配信するためのキャプチャーボードなどゲーム実況をしている人にはおなじみだと思うのですが、そんな動画配信の専門家が開発したカメラやマイクということで、使うのがとても楽しみです。それではまずカメラの方から使ってみたいと思います。付属品は説明書、カメラ本体、USB ケーブルにカメラを取り付ける三脚が付いていました。左右に付いている2つのレンズの角度を自由に変えられるので、左のカメラで自分の顔を撮影しながら、右のカメラで手元を撮影できるようになっています。私はプロ用の大きなカメラを2台、このようなアームに取り付けて使っているので、撮影の時は机の周りが機材やケーブルだらけになっているのですが、この製品は Web カメラなので、モニターの上に取り付けるだけで簡単にカメラ2台分の撮影ができてしまうので、机の周りがかなりスッキリしそうです。対応機種は Windows、Mac、ChromeOS で、ケーブルをつなぐだけで2台の Web カメラとして認識してくれました。公式サイトで配布されているカムエンジンというソフトを使えば、2つのカメラの映像を1つに合成したりできるようなので、そちらも試してみたいと思います。映った左右のカメラの角度や映像の位置、大きさを自由に変えられるので、左のカメラで自分を映して右のカメラで手元を映せば、 YouTube でおなじみの右下に人が小さく映っている映像が簡単に作れました。左右のカメラの映像はボタン一つで簡単に切り替えられます。合成した映像は仮想のウェブカメラとして他のソフトに表示できるので、Zoom や Skype のビデオ通話で流したり、そのまま YouTube で動画配信することもできます。普通のカメラで同じような映像を作ろうとすると、カメラのデータをパソコンに移して動画編集ソフトで後から合成しないといけないのですが、このカメラを使えばその辺の作業を省けるので、かなりの時短になりそうです。スマホアプリによくある美肌モードやイラスト構成、バーチャル背景に対応していたり、カメラの映像を切りたいときはプライバシーシャッターで映像をオフにできるので、ビデオ通話用のウェブカメラとしても普通に使いやすそうです。映像の明るさや色味も自動で調整してくれて、10センチのマクロ撮影にも対応しているので、カメラに商品を近づけるとちゃんと商品にピントを合わせてくれました。色味やピントは手動でも調整できるので、お絵かきメイキングのようにピントを絵にずっと固定したい時も大丈夫そうです。付属の三脚だと斜めから見下ろす感じになるので、映像にパースがかかってしまいますが、パース補正機能で手元の髪をトリミングして真上から映した映像に補正してくれるのがすごいです。絵をトリミングせずに机全体を撮影したい人は、俯瞰撮影用の三脚に取り付けるといいと思います。それでは実際に PW313D を使ってお絵かきメイキングの動画を撮影してみたいと思います。まずはカメラの画質を私が普段使っているカメラと比較してみます。左がいつものカメラの映像で、右が PW313D のカメラの映像ですが、高価なカメラと比較してもなかなか綺麗だと思います。カメラの解像度は左のカメラがフル HD で、右のカメラが 2K なので 4K の撮影には対応していませんが、 YouTube は今のところ
ろフル HD の動画が主流なので問題ないと思います。私は動画を撮影するときに大きな照明を2つつけて綺麗な映像になるように気をつけていますが、レンズの F 値が2から 2.2 と低めなので照明なしでもある程度綺麗に撮影できると思います。この製品は OBS のような他社の動画配信ソフトでも使えるので、左側のカメラでライブ 2D などのソフトでイラストを動かしながら、右側のカメラで手元を映すと簡単に VTuber っぽい映像が作れてしまいました。私のように高価な機材をたくさん買わなくても大丈夫なので、これから動画配信をやってみたい初心者の人にも良さそうな製品だと思います。次は動画配信用マイクの AM310 を使ってみます。普通のマイクはそのままだとパソコンにつなげないので、オーディオインターフェースという機器につながないといけなかったり、いろいろ大変なのですが、この製品はオーディオインターフェースの機能がマイクについているので、ケーブルをつなぐだけですぐに動画配信用のマイクとして使えるようになっています。付属品は説明書、マイク、USB ケーブル、マイクスタンドです。パソコン以外にも PS4 などのゲーム機につなげられて、オンラインゲームの音声チャットにも使えます。マイクのサイズはやや大きめで、裏側のイヤホン端子からパソコンの音を聞いたり、自分の話し声をモニタリングできる機能や、真ん中のつまみを回して音量調整したり、押し込みでミュートできるようになっています。マイクの種類にはダイナミックマイクとコンデンサーマイクの2種類あって、ダイナミックマイクは雑音に強い分、マイクから離れると声を拾いにくくなり、逆にコンデンサーマイクは遠くの声も拾う分雑音に弱くなるのですが、このマイクは単一指向性のコンデンサーマイクで、マイクの正面の声だけをよく拾って、それ以外の雑音は軽減してくれるらしいので、雑音に強くマイクから離れていても声を拾ってくれる動画配信にぴったりのマイクになります。試しにパソコンの内蔵マイクと音質を比較してみます。パソコンのマイクテストです。パソコンから20センチほど離れたところで話しています。どうでしょうか？ AM310 のマイクテストです。マイクから20センチほど離れたところで話しています。どうでしょうか？パソコンのマイクはパソコンのファンの音が入ってしまったり、音がザラザラしていて聞き取りづらいのですが、AM310 の方は雑音がほとんどなく綺麗に聞こえると思います。マイクが大きめでショークマウントは使えませんでしたが、マイクアームには取り付けられました。マイクアームはマイクを宙に浮かせた状態で使えるので、机の上がスッキリするし、使わない時に机の隅に逃がせるのでおすすめです。アームにポップガードをつけておくと雑音も軽減できていいと思います。ここからは今回紹介した製品で撮影した映像を流しながら、製品のいいところ、気になるところを話してみたいと思います。先ほどはアナログで描いたので、次は iPad で描いてみます。まずいいところですが、パソコンにケーブルをつなぐだけで簡単に使えたのが良かったです。私はプロ用のカメラ2台とボーカル収録用のマイクを使って動画を撮影しているのですが、機能が多すぎて動画を撮影する前のセッティングにいつも時間がかかってしまうので、パソコンにケーブルをつないで机に置くだけですぐに動画配信できるお手軽さはすごくいいなと思いました。もちろん高価なカメラの方が綺麗な映像が撮れるのですが、今はほとんどの人がスマホの小さな画面で動画を見ているので、高価なカメラで撮った映像と見比べても画質の違いはほとんど気になりませんでした。これから動画配信をしてみたい初心者の人がいきなり何十万もする機材を揃えるのは大変だし、機能が多すぎて使いこなすのが難しいと思うのですが、アバーメディアの製品は動画配信しやすいように作られていて、カメラとマイク両方揃えても3万円くらいで動画配信を始められるので、 YouTube で商品レビューやイラストメイキングをやってみたい人にはなかなか良さそうな製品だと思います。最近はオンライン授業や会議でビデオ通話する人が増えているので、ビデオ通話用のウェブカメラやマイクが欲しい人にも手元の資料を映しながら通話できていいと思います。気になるところはウェブカメラでレンズが小さいからだと思うのですが、画面の隅が少し歪んで見えるところです。多分言われないと気づかないし、レンズの歪みは撮影した後に映像編集ソフトで直せるのですが、ソフトにレンズ補正機能が追加されて、撮影する時にレンズの歪みが補正できるようになると、編集の時に直す手間が省けていいなと思いました。あとマイクの感度が良すぎてたまに雑音を拾ってしまうことがあったので、それが気になる人は OBS のノイズ抑制フィル
タなどを使うと雑音が気にならなくなると思います。どちらの製品も動画配信用に作られているだけあってとても使いやすかったので、今後イラストメイキングのライブ配信をするときはぜひ使わせていただきたいと思います。今回紹介した製品のリンクは動画の概要欄に書いておきます。このチャンネルではおすすめのガジェットやお絵かき関連の動画を投稿しています。この動画が参考になったよという人はチャンネル登録や高評価、コメントなどしてもらえると動画を作る励みになるのでよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。